In the kitchen, you're making me laugh. こんにちは、ゆりです。今回は北海道のトウモロコシを使ってプリンとコーンライスとかき揚げ、さらにゴーヤを使ってゴーヤチャンプルーを作ったおうちご飯をお届けします。撮影した素材を見返したところ、恋人の手元ばかりで私が全く映っていなかったので、雑談風に喋りを後から入れて私の存在を感じてもらえるような動画にしてみようと思います。それではゆりのメモ始まります。まずは北海道のトウモロコシを使ってプリンを作ります。こちらは恵庭の道の駅で買ったホワイトレディです。白いトウモロコシ、これ生のままでも食べられるということで興味を持って買ってみたんですけど、フルーツと言われた方がしっくりくるというか、みずみずしくてとにかく甘くてびっくりしました。一番近いのは梨ですかね。トウモロコシは芯を残しておいて出汁を取るのに使えます。これは鳥羽シェフの YouTube で知りました。芯から削り落とした実はバイタミックスに入れて牛乳と一緒に攪拌します。バイタミックスはよく使うので、こういう使い方してますよという以前動画にしていますので、よかったら見てみてください。音がね、凄まじいので沼に稼働されています。バイタミックスでポタージュを作るとまろやかで本当にびっくりするんですけど、トウモロコシポタージュも砂糖不使用なのにすごい甘くてむせるくらい甘かったです。梨ジュースみたいでした。トウモロコシポタージュを温めてふやかしたゼラチンを入れて混ぜます。その後こしてさらにまろやかにします。冷蔵庫で冷やして固めたトウモロコシプリンは朝ごはんの後のデザートにいただきます。食感は杏仁豆腐に近いかな。他のフルーツと一緒に食べてもすごい爽やかで美味しいです。続いては恵庭の道の駅で買っためぐみゴールドです。4種類だったかな。サイズに分けられてそれぞれの値段で販売されていて、買いに行った日はトウモロコシが山積みされていてすごい光景でした。このめぐみゴールドでかき揚げに挑戦します。なんとこのヒゲも食べられるそうです。知ってましたか？私はそんな発想すらなかったです。だからどんな味がするのか、そもそも塩をつけて食べるのか、その食べ方も全然わからないので、楽しみやらちょっと怖いというか怪しんでます。塩でもみもみしていってらっしゃいということで茹でます。ほかほかに茹で上がったら濡れ布巾をかけておきます。身が縮むのを防ぐ効果があるっていうのをどこかで見かけたそうです。トウモロコシを切るときに崩れないようにしたいんですけど、結構簡単に崩れちゃって、あれみたいな。
どうすれば崩れないんだろう。トウモロコシの種類によるのかな。なかなか難しそうです。綺麗に切れるところもあるんですけど、深めに切ればいいのかな。なかなか繊細なトウモロコシです。先日コストコで買ったティファール。そう、この深めのフライパンはね、お米も炊けるんです。氷を入れて、冷水に卵を入れて、小麦粉を入れて混ぜる、潰す、沈めるようにやるのがポイントっていうのをクックパッドで見たそうです。10分くらい放置するとこのダマがなくなるみたいです。トウモロコシに小麦粉を振りかけて、結構ね、小麦粉は入れちゃってもいいみたいです。ハケも使ってまとわせる感じで油に入れて揚げていくんですけど、入れた瞬間、早速トウモロコシが分裂しちゃって、もうほとんど分裂しちゃって、形を保つのが難しそうです。1回目のかき揚げは、ちょっと失敗かな。コーンバターみたい。味はもちろん美味しいので、美味しければいいよね。リベンジ2回目は成功して、結構綺麗にまとまってできました。お皿もコストコで買った美濃焼きのものです。この後ね、急に銃を撃ったような音がして、恋人のお腹と胸に油が結構跳ねてやけどしちゃって、だいぶ危なかったです。小麦粉でコーティングしてなかったのもあるんですけど、トウモロコシに切り目を入れると跳ねるのを抑えられるみたいです。大事には至らなくてよかったけど、びっくりしました。ひげも上げてみます。結構長い。不思議なひげ点？ちょっとかわいい。味も不思議でした。気を取り直して、バターをたっぷり使ってコーンライスを作ります。ご飯が炊けたので混ぜます。トウモロコシいっぱい入れたので、ご飯よりトウモロコシの方が多いかも。我が家は IH コンロなんですけど、火が見える方が美味しそうだし、火加減を調整しやすいということもあって、炒め物はカセットコンロで作っています。美濃焼きのお皿、ここでも大活躍です。さらにこちらもコストコで買ったパルミジャーノ・レッジャーノさんをかけて、チーズのね、削り器を持ってないので、いつもおろし器使ってるんですけど、チーズも問題なく削れていい感じです。ピントがコーンライスに合っていませんが、美味しくいただきました。リビングテーブルもあるんですけど、出来たてをすぐ食べたいので、いつもキッチンで食べちゃってます。恋人はね、タバスコかけてました。タバスコ好きらしいです。私は全然かけなくて、昔はね、あらゆる調味料が苦手でした。お醤油かけると全部が醤油の味になっちゃうように感じて、お寿司もわさびはもちろん醤油もかけなかったし、かけても本当に一滴とか、一
人暮らししてた頃も野菜炒めを作っても塩も胡椒も醤油も本当に入れたのってくらい少ししか入れてなかったです。でもどんどん食べることが楽しくなって、今は恋人の作るおうちご飯のおかげで過去一食べれるものも多いし、過去一食いしん坊かもしれないです。そんなわけで夜になってお酒を飲みながらゴーヤ食べるって話になりました。ゴーヤもコストコで買いました。群馬県産だったかな。このセイコーマートでよく買うスパークリングワインダンティー649円を飲みながらゴーヤチャンプルを作ります。まずは玉ねぎを炒めて、これは新玉です。まだこの時期あるんですね。恋人が以前食べたカレー入りのゴーヤチャンプルーが美味しくて印象に残っているそうで再現してみるそうです。ゴーヤを入れまして、私が以前食べたゴーヤチャンプルーはもっと色が濃くて暗くて縮んでいたというか硬そうな感じだったな。美味しくないゴーヤチャンプルー食べたのかな。ニンニクを入れて、ここでカレー粉を入れます。完成です。オイルを垂らして、ゴーヤが結構苦いからチーズもかけちゃうっていう降り注いでおります。知ってるゴーヤチャンプルーと違くてカレーはほんのりわかる程度で、ゴーヤは苦味はあるんだけどゴーヤだけの味じゃないというか、全体にまとまりがあるというか、ダントツで過去一美味しかったです。ご飯の上に乗せてね、丼にして食べたいって思いました。ゴーヤ丼本当に美味しくて、前のめりでゴーヤを食べたいって思ったのは初めてです。そんなわけで今回はトウモロコシとゴーヤのおうちご飯をお届けしました。いかがだったでしょうか。最後まで見てくださってありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。